これ半分ぐらいでこれ鉄板さ、こっち向きがよくない？いや気が崩れになるやん真ん中置いてあ、違う。ああそっち寄せるが左におるやん。ああ右に置いた方が日が当たるのかダメなやつ全部注文飛んできたけどねこんなエモいのを見せられて食えれんのが悲しい。けしからんアイテムいっぱいだねうわコーラかかっちゃったよまだ
はい、でっけえやつめっちゃうまそう。でっけえやつお前がどうみたいおいしい